こいチームはね、よさこい相談祭りっていう北海道で6月に行われる大きなイベントからね、潮流を受けていたりしますけれども、はい、その中で大きなイベントもう一つ引っ提げてきてくれました。時間は余ってます。存分に宣伝お願いします。応援歌の皆さん、雫市長、岩手県からお越しです。お願いします。はい、会場にお集まりの皆さん、こんにちは。告知を2つほど、引っ提げてまいりました。まずはですね、5月の28日、4年ぶりに開催されます、盛岡、よさこいサンサ、これは、盛岡駅前、そして大通りを、舞台に、大きな大きな、よさこいステージが、繰り広げられます。ぜひ皆さんお誘い合わせの上お越しください。でもう一つ、8月11日山の日は雫石さんイグベっていうことで、ちょっと上り反対のような気もしますけれども、かわいい雫ちゃんおります。はい、こちらはですね、雫石町で開催される、雫石町よしゃれ祭りの、一環として雫石よさこいが開催されます。役場のところのアルペン記念公園で開催されます。こちらも4年ぶりの開催となります。皆様ぜひこちらにも足をお運びいただければと思います。ということで、第1部と、2部、私たち違う曲を踊らせていただきたいと思いますけれども、1部の曲こちら、初お披露目というメンバーが2名ほどおります。どうぞ温かく見守って、温かいお手拍子ご声援いただければと思います。ご声援手拍子よろしくお願いいたします。オレカ、舞桜、スイ。
皆様のもとへ桜が舞ったでしょうか。ありがとうございました。